が猛虎に乗っ取られたと。ジン。政子殿、おいでくださるとは。しかる時に参ると申したであろう。私もハーンを葬りたい。奴は夫を殺し、二人の息子を奪い負ったからな。必ず裁きを下しましょう。私も力を尽くそう。お休みを。明日は長くなります。もしくは短いか。酒井。先生、巴の件ですか。あやつは日吉の湯を狙っておる。わしらが豊玉で戦っておる間に伊豆原を落とされてはかなわん。企みを止めに行きましょう。速さ、やとび、力。申し分のない出来でございます。助かった。またお越しくださいませ。他にもお寺はあるのに、どうしてこんなところを選んだのか。褒められるとは思ってなかったからさ。さあ、いよいよですね。機嫌が良さそうだな。当然ですよ。一日中酒を飲んでますからね。あまり飲みすぎると明日起きられなくなるぞ。戯れはさておき、明日は力の限り戦います。鷹のためにも。頼むぞ、ケンジ。必ず対馬から逃げ出してやる。誰かに連れ出してもらうつもり。一人じゃ無理だからね。酒井。その弓、頼りにしております。巴が気がかりです。我らで範を撃つ。巴の助力など枯葉のように儚いものよ。先生、感謝しております。あまり干渉にふけるでない。先生もでしょう。覚悟はつきましたか。この家に生まれた時からな。明日が待ち遠しくてたまらんわ。お主に助けられてから随分と遠くまで来たな。陣は重くて引きずって歩いたよ。男にしなきゃ村に戻れなかったくらい。全てはお主のおかげだ、ユナ。あんたは死ぬなよ。これまで辛いことばかり。大事な人も亡くした。お願いだ。だがハーンを止めねば。もういいよ。一緒に船を見つけて静かな地に逃げよう。戦は侍どもに任せりゃいい。それは本心か。いいや、俺が死んでも戦い続けてくれ。あんたってやつはひどい男だね。そろそろ休む。まだだ。今はあと少し共にいてくれ。
よいよだ。この時を逃せば二度とハーンを撃てなくなる。ケンジ、ヒアリの手はずはいかに？いつでも矢の雨を降らせられますよ。よし、ユナの合図で放つがよい。猛虎は束になってヒアリを奪いに来るだろう。我らはそこを叩く。火薬も急兵も定められた場にある。さあ参ろう。酒井、皆の者、ブルーンを。いざ。ジン、志村様はいないね。じきに大風が来る。我らも始めるぞ。合図の矢は放てるな。今だ。猛虎が来るぞ。すべてなで切れにしろ。Yeah.
うまくいったね。猛虎は陣を整えておる。その隙は与えません。ノリオが丘の上の兵を率いておる。ならば落ち合い加勢しましょう。皆さんご無事で。この地で片をつけましょう。今日をハーンの命日にします。志村殿のご加勢は待ちません。私たちは大門を攻める。猛虎の気をそらすから、その隙に忍び込め。死にに行くつもりか。ここまで来たんだ、今さら引くつもりはないよ。おのおの方こそ誠の勇士。また生きて会おう。兵の相手は任せな。みんな声を出さんか。猛虎にかける情けはないぞ。戦え、酒井様に続くのだ。クロードに続け。
あとは屋敷にたどり着くのみ。
屋敷にたどり着くのみ。ヘンドワン、ジャゴー。ヘンドワン、マルチ。セレンステップ。ドラゴン、パッサとなりきった。どうしよう。シュッ。ガラッ。ジプスゲイ、ビル。キューバー。ウィッシュ。ドラゴン。Dajcie! Dajcie! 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 Dajcie!黒だらけだ。己も志村もくだらなかったからな。和平にも応じず己は戦を選んだ。ではその報いは本土の民に受けてもらう。この対馬からは出さんぞ。Ugh!
ではここで死す定めにあらず。敗れたであろう。こたびは勝てるとでも。勝ってみせよう。対馬の民の無念思い知れ。敵討ちとは敵討ちとは童子のような浅はかさだ。我はここで死す定めにあらず。敗れたであろう。こたびは勝てるとでも。勝ってみせよう。Yeah!
クロードを殺せ。
やれ！ロードを殺せ！
ハーンは死んだが、その残党は隠れておる。奴らを追いやらねば誠の平和は戻らん。猛虎が去ったらどうなるんだ。また生きていくだけだ。もう先のことも想像できないし、自分が誰かもわからなくなった。民には希望を、猛虎には恐怖を与えろ。それで侍に追われろって。武士の心を変えられるのはお主だけだ。戦い続けろ。そろそろ立つぞ。叔父上が探しに来る。いや、来ないよ。戦の後に使いが来たんだ。和睦の申し出か。あんたに会いたいとさ。赤い葉が落ちる浸透した湖のそばで。大巫女、よく稽古をつけてもらった地だ。ついてこうか。唯一の家族だ。一人で会わねば。そうだね。高を思うとまだ胸が痛む。髪についた煙の匂い、小さく笑う顔、酔いつぶれた姿さえ懐かしい。あいつは私の全てだった。だけども一人きりだ。そうではない、俺がおる。クロードは島のみんなのもんだろ。